はいどうも皆さんこんにちは、渡辺です。今回のサロンスタイルは前下がりボブのスタイルになります。こう絶壁だったりとか頭の形をねもうちょっと綺麗に見せたいっていう方におすすめです。ということで、今回のねお客様のビフォーの段階はこんな感じです。まあ後ろがちょっとペタッとして、まあ絶壁みたいな感じですね。で長さ的にもなんですけれども、この襟足の部分が少しもたついてる、下がボリュームが出てもうペタッとした状態で、あまりねこう下がこう霜膨れのような状態のヘアスタイルになってる。でやっぱこれが結構気になるということで、まあ季節的にもねちょっと寒い季節なのでマフラーを巻いたりとかコートを着たりとかするときにちょっと邪魔っていうことで、すっきりしたいっていう感じのオーダーでした。じゃあ実際にね、カットしていくんですけども、まずはね襟足の部分ね、結構さっぱりとしてもう首が少し見えるぐらいの長さでカットしていって、顔周りはあんまり長さを変えたくないということだったので、まあ実際顎ぐらいのラインで、まあサイドだったりとかを設定して、でそのままこう前下がりというか前が一番長くして後ろが短くなるようにカットしていきます。できるだけねこの、まあ、ここの後ろの部分が丸みが出るような感じでボブでねグラデーションでカットしていきながら形をつけていっているような状態です。でここのねボリュームが出す部分っていうのは、まあ、人それぞれで、ね、ここがボリューム欲しいだったりとか、ここはボリュームいらないだったりとか、そういった部分はカットで一応調節できるので、短くしていってね頭の形をよく見せたいだったりとか、ちょっと小顔にしたいっていうのはいわゆるウエイトっていうんですけど、ここをこう調節しながらカットしていくと形が綺麗になります。形をこうつけていってバランスを整えていくとこんな感じに綺麗な形に、結構綺麗じゃないですかね。襟足はこう、ここはね、こう部分はちょっとシュッと見せたい。で、特にね、襟足こう広がりやすいよという方も結構いらっしゃるんですけど、ある程度ね、こう、うまいことカットしていけば、ここも襟足もぐっと収まりますし、で、ここから綺麗なね、形が、丸い形が結構できるかなと思って、で、スタイリングに関してもね、まあそんなに難しくなく、まあ乾かしていけば、ある程度もこの丸みは出てきます。プラスしてこうアイロンだったりとか、まあそういった部分をね、軽くこうご自身にこう丸みをつけるような感じでやってあげると、形はね、綺麗に整っていくかなと思いますので、短くしてね、形を綺麗にしていきたいっていう方に関しては、こういったスタイルもおすすめです。ショートにしたらこう、お顔ちょっと大きく見えちゃうんじゃないのだったりとかって言われる方もいらっしゃるんですけど、意外とね、この顔周りだったりとか丸みの部分を調節していくと結構ね小顔に見えたりもするので、個人的には結構おすすめです。実際にねこういったショートスタイルっていうのは、まあ、髪の毛に張り腰がちょっとなくなってきたなーっていう方に関しては結構おすすめのヘアスタイルになるかなと思います。思い切ってね切っていくと意外とねかなりこう、あ、自分なんか今まで短くしたことないっていう方に関しても結構ね、まあ、うまいことちょっと決まるかな思いますので、もちろんねこう癖があるないだったりとかで、ね、このスタイルの決まる、度合いも結構変わってきたりもするんですけれども、ある程度ねスタイルを作るのが上手な美容師さんであれば、結構ね癖があったとしても結構収まりが出るようなスタイルになるかなと思います。でただデメリット面が1個だけあって、今までね美容室の2ヶ月だったりとか3ヶ月ぐらいで行ってる方に関してはショートにすると絶対に1ヶ月で行かないと形が保てなくなると思いますので、その美容室に行くスパンはちょっと早くなるかなと思います。なんですけど行くことによってね、まあ綺麗をちょっと保てたりとか、まあ、スタイルを綺麗に維持できたりもするので、ぜひね、ショートにする方に関してはスパンがちょっと早くなるってことは覚えておいてください。今日もね、ご視聴いただいてありがとうございました。よかったらねこの動画も参考にしていただければなと思いますので、まあ、今後ともよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。